55ってあまりいい数字じゃないみたいですね。これが寝てから2時間半とかそんなので、これが4時間目で、これが一番大きいよ。これでもね、口として言えば張っとるけ、その音やろね。横から抜けよる音があるんだね。これが6時間半ぐらいですね。この唇の横からね、息が抜けよるような音だと思うんだけどね。自分でわからんけどね。この一番高いのは目覚ましの音。目覚ましのアラームまで拾ってるとね、その前に切らないね。